おはようございます。お久しぶりです。お元気でしたか？先週せっかく通常の礼拝に戻ったら、ね、オンラインの礼拝で私がこのスクリーンにボンと出てきたら、えらいハゲになってるなって言うんです。皆さん驚かれたと思いますけど、はい、坊主にしようかと思ったら床屋が、いや堀川さん、やめといた方がいいですよって言うから、まあじゃあ短くしといてくれって言われてまあ僕は髪の毛なんか全然気になってないんですけどね、はい、できればない方が便利でいいかなと思ってるぐらいですけども、はい、まあでも本当ね、1ヶ月と1週間ですかね、長かったですね。やっぱり教会というところは集まるべきところだなとつくづく思いますね。はい、で今日は敬老祝福礼拝ということでね、西本さんご夫妻の素晴らしい演奏、本当はね9月に敬老祝福礼拝だったので、それが緊急事態が延びたので、また延びて、2回延びてですね、今日でもね演奏していただいてありがとうございました。またぜひ聞かせていただきたいなと思いますけども、はい、今日はですね、遺言というテーマで話をしたいと思います。すいません、じゃあ換気を終えていただいて、はい、敬老祝福礼拝なのに遺言ってね、なんかもうあっち行くみたいな話ですけども、はい、これはあくまでも今年ずっと読んで、おります使徒言行録の、その、シリーズの中でたまたま今日開くところが、いわゆるパウロの、遺言のような言葉であったということで、このタイトルがついております。先週は広島市内の教会の、合同のオンラインの礼拝でありまして、エドモンド・チャン先生がですね、シンガポールの先生ですけれどもメッセージしてくださいました。ので、1回空いたんですけれども、その前の週ですね、パウロの2回目の宣教旅行のエフェソでのお話をいたしました。で、パウロは3年近くですね、この一つの町にエフェソにとどまってそこで宣教いたしました。パウロの宣教旅行の中では多分最も長い期間であったと思いますけれども、その後彼は、海を渡って、マケドニアあるいはギリシャの教会を訪ねてですね、そしてそのままコリントから船に乗ってシリアに、あるいはエルサレムに戻ろうと思ったようですけれども、20章の3節には、ユダヤ人の陰謀が発覚したのでフィリピから船に乗ってトロアスに向かったというふうに書いてあります。で、場所がねどこかとかね、多分皆さんあんまり興味がないと思うんですけどね、どこでもいいじゃないかって感じがしますけども、このあとね、パウロがその手紙を書いてますよね、ローマとかコリントとかね、エフェソとか、結局その手紙を出すその先の教会が、どういういきさつの中で、作られたのかというようなことが、この使徒言行録の記述を読む意味があるわけでありまして、そういうことで場所の話もさせていただいているわけですけれども、でトロアスというとね、かつて、2回目の宣教旅行の時にパウロは聖霊に導かれてですね、いろんなことを禁止されて、小アジア半島をどんどん西に行って、行き着いたところですね。そこで海の向こうマケドニアの人の幻を見て海を渡ったというですね、パウロにとっては思い出の場所ですけれども、3回目の宣教旅行もそこに戻ってきて、それからパウロはですね、そのままこうシリアに、マケドニア、アンティオキアに帰ろうとしたようですね。で、20章の16節を見ると、パウロはアジア州で時を費やさないようにエフェソには寄らないで後悔することに決めていたからである。できれば50歳にはエルサレムについていたかったので、旅を急いだのであると。パウロにもそれなりの計画があって、で、エフェソに行ったらですね、エフェソの町には3年おりましたから、知り合いもたくさんいるし、彼の思いもそこにあったので、
多分行ったらですねすぐには帰れないだろうということで、だからエフェソを、まあ、素通りして少し先のミレトスというところにですね行くわけですね。でミレトスとエフェソとだいたい60キロぐらい離れてるそうですけども、でそこでこのエフェソに人を送ってエフェソの教会の長老を招いてですね、この長老にメッセージを託すというのが、まあ、今日のお話であります。で使徒言行録の20章の17節から38節なんですけれども、これがその地図ですね、このミレトスというところとエフェソというところの、まあ、こう地図上の関係がねこれを見ていただくと分かると思いますけれども、だからこの赤い線が、まあ、ちょっと見えにくいかもしれませんが、この赤い線が、パウロの、ね、宣教旅行ですね。だから3回目の宣教旅行こう行って、エフェソで長いこといて、それでこう行ってまた戻ってきてっていうですね、そういう状況なわけですけれども、では今日の箇所をね、お読みしたいと思いますが、20章の17節から38節ですが、パウロはミレトスからエフェソに人をやって教会の長老たちを呼び寄せた。長老たちが集まってきた時パウロはこう話した。アジア州に来た最初の日以来、私があなた方と共にどのように過ごしてきたかはよくご存知です。すなわち自分を全く取るに足りないものと思い、涙を流しながら、またユダヤ人の数々の陰謀によってこの身に降りかかってきた試練に遭いながらも主にお仕えしてきました。役に立つことは一つ残らず、公衆の面前でも方々の家でもあなた方に伝え、また教えてきました。神に対する悔い改めと私たちの主イエスに対する信仰とユダヤ人にもギリシャ人にも力強く証ししてきたのです。そして今私は霊に促されてエルサレムに行きます。そこでどんなことがこの身に起こるか何も分かりません。ただ投獄と苦難とが私を待ち受けているということだけは聖霊がどこの町でもはっきり告げてくださっています。しかし自分の決められた道を走り通し、また主イエスからいただいた神の恵みの福音を力強く証しするという任務を果たすことができさえすれば、この命すら決して惜しいとは思いません。そして今あなた方が皆もう二度と私の顔を見ることがないと私には分かっています。私はあなた方の間を巡回して御国を述べ伝えたのです。だから特に今日はっきり言います。誰の血についても私には責任がありません。私は神のご計画をすべてひるむことなくあなた方に伝えたからです。どうかあなた方自身と群れ全体とに気を配ってください。聖霊は神が御子の血によってご自分のものとなさった神の教会の世話をさせるためにあなた方をこの群れの監督者に任命なさったのです。私が去った後に残忍な狼どもがあなた方のところへ入り込んできて群れを荒らすことが私には分かっています。またあなた方自身の中からも邪説を唱えて弟子たちを従わせようとする者が現れます。だから私が3年間あなた方一人一人に夜も昼も涙を流して教えてきたことを思い起こして目を覚ましていなさい。そして今神とその恵みの言葉とにあなた方を委ねます。この言葉はあなた方を作り上げ聖なるものとされたすべての人々と共に恵みを受け継がせることができるのです。私は他人の金銀や衣服をむさぼったことはありません。ご存知の通り、私はこの手で私自身の生活のためにも共にいた人々のためにも働いたのです。あなた方もこのように働いて弱い者を助けるように、また主イエスご自身が受けるよりは与える方が幸いであると言われた言葉を思い出すようにと私はいつも身をもって示してきました。このように話してからパウロは皆と一緒にひざまずいて祈った。人々は皆激しく泣き、パウロの首を抱いて接吻した。特に自分の顔をもう二度と見ることはあるまいとパウロが言ったので、
非常に悲しんだ。人々はパウロを船まで見送りに行った。以上であります。まさしくパウロの遺言なわけですね。エフェソの教会の長老に対する遺言でありますけれども、ここではですね、まずパウロは自分の人生に振り返って、そして長老たちに、勧告というか勧めをしているわけですね。簡単にまとめますとですね、まず自らの人生をパウロは振り返っておりますけれども、何よりまず彼はとにかく私は主に仕え続けてきたと言っておりますね。さまざまな困難がありました、ユダヤ人の数々の陰謀によって、この身に降りかかってきた試練、コリントの書の中には、彼がどんな試練にあったかということも書いてありますけれども、でも印象的なのはですね、自分を全く取るに足りないものと思っていたというんですね。パウロほどの人であっても非常に有能な人でありますけれども、彼自身の自覚としては、私は全く取るに足りないものだと。だからとにかく自分の全身全霊を傾けて全力で、主に仕える気持ちだったんだというふうに言っているわけですね。で、涙を流しながら、主に仕えてきたと言っておりますね。そしてもちろん彼がやってきたことは何かといえば、神に対する悔い改めと私たちの主イエスに対する信仰と、ユダヤ人にもギリシャ人にも力強く証ししてきたと、福音を証ししてきた。とにかく全身全霊を込めてですね、悔い改めと信仰、すなわち福音をユダヤ人にも異邦人にも証しし続けてきた。そして誰の血についても私には責任がないと言い切ってるわけですね。これはどういうことかというと、彼が出会うすべての人に私は福音をちゃんと伝えてきたから、その福音を受け入れるかどうかはその人の責任だ。もし伝えなければ、彼は自分の手紙の中で言ってますけども、伝えなかったら私の責任だと。ちゃんと福音を伝えていなかったんだとしたら、それは私がその人の責任を負わなきゃいけないけども、少なくともパウロは、いや私はちゃんと伝えてきたから、あとはその人の責任だと。誰の血についても私には責任がないと、言い切っているところですね。エフェソでは3年近くとにかく福音を伝え続けたので、彼にはそういう、自負があったんだと思いますね。そして、彼は自分の決められた道を走り通したと言っています。自分の決められた道と言ってますけれども、思い起こせばですね、あのダマスコ門外で光を浴びて悔い改めたあの時に、使徒言行録の9章の16節にありましたけれども、イエス様がアナニアに対してですね、あの者は異邦人や王たち、またイスラエルの子らに私の名を伝えるために私が選んだ器であると言われましたけれども、まさに、パウロが選んだわけではない。むしろイエス様によって決めていただいた、もうこれはあらかじめ定められていた、決められた道であったと。それを私は走り抜きましたと、そう断言しているわけですね。そして、さらにね、福音のためなら命すら惜しいとは思いません。こう言い切れるパウロは素晴らしいですね。主イエスからいただいた神の恵みの福音を力強く証しするという任務を果たすことさえできれば、この命すら決して惜しいと思いません。本当に何度も命の危機にあった彼でありますし、これからも会うわけですけれども、パウロにとっては、自分も彼自身が言ってますけれども、生きることはキリストだし、死ぬこともまた益だから、このことで命を落としたとしても、何の自分にとっては損ではないと、惜しいとは思わないと。この自分の人生をね、振り返ってこれだけ、自信を持ってね、言い切れるというのはすごいことですね。多分こんな人は世界にそういないでしょうね。ここに、いる皆さんはね、これをお読みになって、よし、私も遺言ではこう言いたいなと、
思われるかも分かりませんが、まだまだ時間ありますので、はい、私は神様からいただいた道をね走り抜いたと、私は誰に対しても血の責任を負っていないとですね言えるぐらいに、福音を伝えていかなきゃいけないなと、まあ、私自身もこれを読んで、思わされました。そしてその上でですね、彼をが、まあ、呼んできたエフェソの長老たちに対して、まあ、勧告をしているわけですね、こういうふうに、あなたたちはこれから気をつけなさいということで、まず最初の勧告は自分自身と教会に気を配りなさいという勧告であります。それはですね、このエフェソの教会に、起こるであろう、まあ、混乱をパウロ自身、予想しているわけですね。私が去った後に残忍な狼どもがあなた方のところへ入り込んできて群れを荒らすことが私には分かっていますと、本当に心血を注いで作り上げたエフェソの教会でありますけれども、その教会に、まあ、残忍な狼と言ってますからね、まあ、これがどういうことなのかということは直接は分かりませんけれども、まあ、間違いなくこの教会を混乱させる、そういう輩が教会に、やってきて、教会は多分大きな問題を抱えることになるだろうと。そしてもう一つ、あなた方自身の中からも邪説を唱えて弟子たちを従わせようとする者が現れた、こうして私に呼ばれてやってきた長老たち、あなたたちの中からも、邪説というのは、まあ、キリスト教的に言えば異端というかね、その本来の福音ではない歪められた福音を唱える者が現れると、そう聞いた長老たちもねちょっとびっくりしたと思いますけれども、誰がそんなことやるんだみたいな感じだったかもしれませんが、まあでもそういうことが起こってもおかしくないよと、まあ、確かに教会はこの誕生以来ですね、ずっと長い間この教会を混乱するさまざまな、まあ、攻撃、そして、まあ、教会の中からのまた歪んだ教えというものに、混乱させられてきたという歴史があるわけですね。なのでパウロは、とにかく私が3年間あなた方一人一人に夜も昼も涙を流して、ここでも涙を流してと言ってますけれども、教えたことを思い起こして目を覚ましていなさいと、そういうことが起こるだろうからあなた方はしっかり警戒していなさいということを言っているわけですね。これが最初の勧告ですね。で、2つ目の勧告は、神と御言葉に、委ねるとパウロは言ってるわけですけれども、そして今神とその恵みの御言葉とにあなた方を委ねますと、まあ、パウロ自身もう二度とエフェソには来ないだろうということを感じているわけですけれども、しかし自分が来なくても神様ご自身と神の御言葉があれば、あなたたちはこの御言葉によって、成長していくことができる、この言葉はあなた方を作り上げ聖なるものとされた全ての人々と共に恵みを受け継がせることができるのですと言ってますね。もちろんこの時まだ新約聖書はありません、彼らが持っているのは旧約聖書であります。そしてまたおそらくはもうすでに、まあ、聖書の形ではありませんけれども、パウロをはじめとしたいろんな弟子たちがいろんなことをこう書き始めているんですね。イエス様の言葉ですということで、書き始めているようなものもあったかもしれませんが、まあ、いずれにしてもこの神の言葉がによって成長しなさい、そして、恵みを受け継がせるって書いてありますけれども、これは最後まで信仰を全うしていきなさいと、自分がいなくても大丈夫だと、神様の御言葉があればあなたたちは成長することができるし、その御言葉にしっかりより頼んでいけば最後までこの道を走り通すことができるんだということをここで伝えているわけですね。そして3番目、これがまあおそらく一番重要な勧告かもしれませんけれども、パウロは私は他人の金銀や衣服をむさぼったことはありません、ご存知の通り私はこの手で私自身の生活のためにも共にいた人々のためにも働いたのですと、
まあ、振り返ってみるとですね、あの2回目の宣教旅行の時にコリントの町でね、アナニア、あ、違う、あのアキラとプリスキラと一緒に、テントを作ってね、一緒にこの お金を稼いで、そして宣教したということがありましたけれども、まあ、エフェソでもパウロはそのようにしていたのかもしれません。まあ、パウロは非常に誇り高い人ですから、誰かのこのお情けにすがるというようなことはですね、多分彼は許さなかったんでしょうね。だから、いや自分の食いぶちぐらいは自分で何とかすると言って、まあ、働いていた。でもそれは単にその彼自身の矜持のためではなくてですね、そうすることによってあなた方もこのように働いて弱い者を助けるように、また主イエスご自身が受けるよりは与える方が幸い であると言われた言葉を思い出すようにと私はいつも身をもって示してきた。ここにですね、この私たちの教会の御嶽グリーンチャペルの聖句が出てくるんですね。はい、あ、こういう流れで出てきたんだという感じですね。この御嶽グリーンチャペルの皆さんは、受けるよりは与える方が幸いであると、この御言葉はね、もう骨身に染みてると思いますけど、まだ染みてない人はしっかり染ましていただいて、はい、でこれ、あの主イエスご自身が受けるよりは与える方が幸いであるって言われたんですけど、福音書にはどこにもこの言葉は出てこないんですよ。あのちょっと疑った方はですね、今日帰ってマタイ、マルコ、ルカ、ヨハネ全部読んでいただいたらいいと思いますけど、出てこないんです。ということは、このイエス様の、これはイエス様の言葉なんですけれども、福音書には記録されなかったイエス様の言葉というものが、初代教会の中には他にも何かあったんじゃないか、あるいはパウロは直接誰かから聞いたんじゃないかということが想像できるわけですけれども、こんな素晴らしい言葉が福音書にはないんですね。でもパウロがこれを引用してくれたことによって、私たちの教会ではこの言葉を教会の聖句とすることができているわけで、大変ありがたいわけですけれども、受けるよりは与える方が幸いであると、イエス様はそうおっしゃったし、イエス様ご自身がそうだった、まあ、イエス様は何一つ受けられず全てを与えられた。そしてその方が私たちにとって幸いなんですよ、幸せなんですよ。パウロ自身も身をもってそれを示してきた。だからエフェソの長老たちに、これは私の遺言だよと、受ける方がより与える方が幸いだから、とにかく与える人になりなさい、とにかく徹底的に与える人になりなさい、受けるもらうことで喜んじゃいけないよと、そうじゃなくて与える人になりなさい、そうすることであなたはイエス様のようになれるっていうことですね。まあ、人間は罪深い生き物です。人間の罪深さっていうのは何かというと、結局は自分の願いを成就したい、あるいは自分の利益を得たい、結局は自分に向かうということですよね。受けるっていうのはそういうことだと思います。でもイエス様はその思いは全くその真逆で、自分には向かなかった。自分は全てのものを失っても、私たちを、人々を、いや、この全人類を愛して、最終的には命さえ与えてくださった。人間関係のトラブルもほとんどの場合はこれですから、結局は 100% あなたの利益のために私は存在しますと言ったら、絶対人間同士は揉めないんですね。はい、うん、どっちかが50-50だとか60-40だとか言ってると、まあ揉めるわけですけど、まあ、でもとにかく与える人になりなさいと、まあ、長老たちに勧告をしているわけですね。まあ、これがこのパウロの遺言でありますね。実はあの先週のオンラインの礼拝がありまして、その午後オンラインのセミナーがあったんで、まあ、あのメールで皆さんにお知らせしたので、ご覧になった方も多いと思いますけれども、まあ、あの合同礼拝の前後ですね、3回のクリスチャンセミナーの
メッセージというのがあって、で、まだご覧になってない方はまだ11月いっぱいは見れることになったので、まあ、10月もちろん見れますから、ぜひ見ていただきたいと思うんですけども、その3回目のセミナーの中でですね、エドモンド・チャン先生が、この方はシンガポールの牧師さんであって、今はこのいろんな世界中を回ってですね、教えておられる先生ですけれども、その方が大変興味深いことを話されました。それはですね、人生の、ステージ、人生にはステージがあるということを紹介されたんですね。で、3つのステージ、3つの時代があって、それを8つに分けることができると、そう言われました。で、まずですね、30歳までは発展する時代であると。発展する時代が30歳までで、で10歳までは発育期、そして、10代20歳までですね、10代は発見期、いろんなことを発見する時代、そして20代は器を大きくする時期であると。そして次、30歳から60歳までですね、これは強化する時代である。30代はギブアンドテイクの時代、与えたり受けたりしながら、このいろんなことをマネージしていく時代。そして40代は与える、むしろ時期であると。で、これはリーダーシップを発揮する時期だとも言われてますね。そして50代はメンタリングの時期っていう、メンタリングっていうのは、この個人的に誰か、このメンターというですね、その誰かを指導するということですけれども、要するに若い世代に経験を受け継いでいく、これは50代であるというふうに言われてました。そして最後60代ですね、これは深める時代であると。で、深める時代で 60代は新しい地平線の時期だっていうんですね。60代から、新しい地平線が見えてくる、こう新しいチャンスがいっぱいある、それまでこの50代まではいろんなね、社会的なことや家族のことやらで、束縛がいっぱいありますけれども、私もそうですけどね、60になったら、もともと自由でしたけど、さらに自由にですね、やりたい放題のことをやってるわけですけど、本当にこの60代、新しい地平線の時代、そして70からは有終の美を飾る時期なんですね。で、これは相続の時期でもあると。若い世代に対して、信仰を残していく、その思いを残していく、時期でもあるというふうに言っておられますけれども、これもう過ぎちゃったとかね、そう考える必要ないですから、はい、でも、大体こういうようなことが確かに、こうやって言われてみるとですね、確かにそうだったなというふうに私自身も振り返って、思えることが多々ありました。で、これを見てですね、先生の話面白そうだなと思う方はぜひ、さっきも言いましたけども、メーリングリストに、URL を送ってありますので、もらってない方は私の方からまたお送りしますので、ぜひこのチャン先生のですね、セミナー聞いていただきたいと思いますけれども、このように言われています。私たちの人生というものは、それぞれの時間があり、時期があり、ステージがあり、シーズンがあってですね、そしてそれに応じていろんなことを私たちはその課題としてやっていくわけでありますけれども、パウロがこの今日読んだところを、エフェソの長老たちに語った時、彼は一体じゃあ何歳ぐらいだったのかなと思うんですよね。決して70代ではなかったと思いますね。でもおそらく50代とか60代ぐらいだったのかなとは思いますけれども、彼はまさにこの、エフェソの長老たちに対しては、彼の信仰を相続させていくという形でこの言葉を語っているわけであります。もう一度パウロの遺言をまとめるとですね、彼自身自分の人生を振り返って、自分のこととして語りながらも、しかしこれはですね、このエフェソの長老たちに、あるいはその先にあるエフェソの教会の人たちに対する、これもある意味勧告ではあると思うんですね。
主の道を悔いのないように走り抜きなさいと。とにかく後悔のないようにですね、まだここにいらっしゃる方はまだ間に合います、はい、今日からやればいいんですから、はい、これまでのことはもう過去ですから、ね、ああダメだったって思う方はですね、今日から、私たちは与えられた主の道をとにかく一生懸命歩んでいこうと、ね、その決意が大切ですから、ね、やれるかどうかはまあその次ですけど、はい、まずはねそういう気持ちにならないとね、まあもう私の人生もう終わりですからみたいなですね、まあ一番いけないですそれが、私いつも言ってますけども、クリスチャンにとって年齢は関係ありません、はい、生かされてるかそうかしかないですから、はい、生かされているということはどういうことかというと、神様の道を歩まなければならない、要するに神様から仕事が与えられているということです。いいですか皆さん、ね、惰性で生きてるんじゃないんです、ね、神様が生かしておられるんですから、ね、その神様が生かしておられるにはパウロ自身がね決められない道を走ったと言いますけれども、私たちにはその時その時に応じて神様から求められていることがあるはずなんですね。それをそれぞれの人生のステージにまあかなってというかね、まあ、いろいろ違うと思いますし、状況によっても違うと思いますけど、でも私たちには何か神様が求められているものがもし分からなかったら祈ってください。神様、今の私に一体何ができるでしょうかと、ね、私にできることは何ですかと教えてください。祈ってください。神様は必ず示してくださると思います。そして二つ目は、正しい教えからそれないように気をつけなさいということですね。いつもこの危機は私たちに及んでくる。いろんな形でサタンはですね、この私たちをそらせようとするんですね。真っ向から反対するということはしません。少しずらそうとする、少し焦点をずらそうとする、言い訳を与えて、仕方がないじゃないかってですね、ちょっとそらせようとする。その誘惑に気づいて、私たちはいただいた正しい教えをしっかりと守り抜かなきゃいけない。そしてもちろん主の御言葉により頼み続けなきゃいけない。私たちがより頼むものは主の御言葉ですから、他にはありません。この御言葉にしっかりより頼んで、これを杖として私たちは歩んでいくならば、道をそれることはありません。そして最後に、与える人になりなさい。残して死なないようにしてください。これだけはよく言っておきます。いいですか皆さん、残して死んじゃいけません。与え切って、ね、そのシンボルは私たちが信じて、私たちが死として仰いでるイエス様ですよね。イエス様の十字架の姿、何一つ残していないんですよ。で、最後に残った命さえ与えて亡くなってる。ですから皆さん、何一つ残さないように、自分のために何一つ残さないように、与え尽くして、ね、この地上の道を歩もうではありませんか。受けるより与える方が幸いであると、この御言葉に私たちはしっかりと立って、そして、パウロのような遺言は残せないかもしれないけれども、それでもね、確かに私は主の道を悔いのないように、あの2021年10月10日からは歩んだと、ね、そして正しい教えからそれないように注意して、いつも御言葉を学んできたし、そしてその御言葉により頼んで歩んだ、そして与える人生を歩みましたと、そう言い残してですね、御国に旅立ちたいと思います。お祈りしましょう。天のお父様、尊い皆を心から賛美いたします。本当に久しぶりにこの街道で皆さんとお会いして、共にあなたを褒めたたえ、また今日はご長寿祝福の礼拝でありましたが、あなたを信じる、そして今日まで守られてきたご長寿の方々のその祝福に共に預かり、そしてさらにパウロが
エフェソの長老たちに語った遺言とも言うべき言葉の中から私たちに教えをいただいたことをありがとうございます。どうぞそれぞれが今日この御言葉を通して教えられたことをしっかりと心に刻み、またこれを聞くだけではなく実行に移していくことができるように、何一つ残さず与え尽くしてこの地上の人生を歩み抜くことができるように、私たちを祝福して導いてください。イエス・キリストの尊いお名前によってお祈りをいたします。アーメン。